こんにちは。落雷の危険を知らせる雷警報器、サンダーメーターを取り扱っている藤子宗倉さんでございます。サンダーメーターのご使用実績の一つとして、こちらの明治神宮球場でもご使用いただいております。またその他にも、全国のレジャー施設であったり、学校等でもご使用いただいております。雷から身を守るためには、避難することが一番の対策となります。こちらのサンダーメーターは、その対策の一つとして、必ずお役に立つことができますので、ぜひご検討いただければと思います。詳しくは弊社ホームページ、その他疑問点等ございましたら、E メール、お電話、ファックスからお気軽にお問い合わせください。よろしくお願いいたします。